また強くなっちまったな。他にもいるぞ、逃がすなよ。
他の者に力を。してやるぜ。そこあと少しだ。倒しきれ。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。かの者を守る盾となれ。かの者の剣となれ。かの者の傷を癒したまえ。かの者たちを癒したまえ。
これで伝令は全て倒した。あとは残敵を殲滅するぞ。お疲れ様でした、王子。洞窟を確保できたな。ああ。だがこの洞窟は一度封鎖しよう。我々が引けば、また敵に確保されてしまう。わかった。ならばそうしよう。ジェシカ。いえ、どうせ埋めてしまうなら、もろとも魔法で吹き飛ばす、という手もあったでしょうにと思いまして。敵の威力偵察も兼ねていたのだ。そうですか。ボーゼル様。どうしたニコリス。部下からの報告です。我らがベルゼリアの大陸沖に、なんだと。私の剣も、なかなかのものでしょ？大洞窟の封鎖は成功したが、バルディア・ダルシス連合軍はすでに次の手を打っていた。各軍の大船団による海路からの侵攻を阻止するべく、レディンはバルディア軍を、ボーゼルはダルシス帝国軍を、それぞれ迎撃に向かうのだった。